しじゃ、不気味度を魅力じゃ。今回はファミコンの飛龍の剣、奥義の書の続きをプレイしていくのじゃ。まだ対戦型格闘ゲームが生まれる前に、格闘技の攻防の駆け引き、面白さを表現した心眼システムが特徴のゲームなのじゃ。アーケードからの移植じゃが、移植にあたりストーリーモードが追加されるなど、大幅なアレンジが加えられている。続編では、このストーリーモードがさらに強化されていくのじゃよ。では、簡単に前回までのあらすじじゃ。主人公である劉妃は育ての親であり、師匠であるジュアン・ローシオなどの組織、竜の牙に殺され、ジュアンが生み出した必殺剣、飛龍の剣の奥義書を奪われてしまった。ジュアンの最後の言葉に従い、少林寺の現代の下で修行に励む劉妃のもとに、竜の牙からの挑戦状が届く。格闘技世界大会で優勝し、竜の牙から奥義書を取り戻す旅が始まった。といい感じで、格闘ゲームのよくあるストーリーのまさに原型じゃな。格闘技世界大会の戦士に化けた竜の牙の牙闘士を倒し、奥義の書のうち、危険の書と飛脚の書を取り戻したところまでが前回じゃ。今回もまずは格闘技大会に行く道中ステージからじゃ。ちなみに道中ステージに登場するこの中ボスみたいなのにはちゃんと名前があるのじゃよ。女の子みたいなのは魔妖少女ゾラというらしい。こいつは妖魔師タロンじゃ。中ボスの6体を合わせて我流重視6人衆といい、なんかすごそうな名前がついているのじゃよ。そしてこれが騎馬戦士トルドじゃな。これは妖獣テボラらしい。この魔妖獣カーリーは完全にもう魔物じゃな。格闘技世界大会もいよいよ最後の予選大会じゃ。1回戦の相手はファイタークエスチョンじゃ。格闘技としてはボクシングタイプじゃな。ボクサーらしく軽快なフットワークでこちらの攻撃をかわしてくるが、それ以外はあまり特徴はない。むしろ攻撃を当て続けていると大ダメージを与えられる弱点の青い丸が出てくることがあるので倒しやすい。攻撃を当て続けていくと KO ゲージがたまり、
最大になると必殺技飛竜の剣が使えるようになる。せっかくなので今回は飛竜の剣を使っていくのじゃ。当たるとかなりのダメージを与えられる。ただかわされることも多くてなかなか当たらないのが難点なのじゃ。1回戦は難なくクリアじゃな。2回戦の相手はモンゴルハーン。別でプレイしたスーパーシュバルツシルトにもモンゴルハーンという国があったな。何か関係があるのじゃろうか。まあモンゴル語で王のことをハーンというので割と安直な名前ではあるのじゃが、さてこのモンゴルハーンは見ての通りのプロレスラータイプじゃ。捕まった時に食らう投げ技が結構なダメージなので注意じゃ。絶大な破壊力を持つメガトンバスターが得意と説明書にも書いてあったのじゃ。あとはプロレスラーということもあって防御力が高い気がするので、できれば必殺技の飛竜の剣を積極的に使っていきたいところじゃな。こちらも投げ技を使っていくのも良いな。最後は見事に飛竜の剣で勝負を決めたのじゃよ。予選大会最後の相手はライオンキッド。サバンナの大平原で育ち、ライオンを一撃で倒す必殺技の持ち主らしい。マーシャルアーツの獅子王と呼ばれているのじゃ。なんかいろいろとライオンの要素が盛りだくさんなやつじゃな。そして実はこのライオンキッドは竜の牙の戦士牙闘士が化けている。正体を暴くにはちょっとした工夫が必要じゃ。正体の暴き方は相手がつかみ技を仕掛けてきた時に方向キーの左右を連打して振りほどく、それだけじゃ。ただこのつかみ技は相手が仕掛けてくるのを待つしかない。接近した時にお互いの心眼マークが消えたままの状態だとつかみ技を仕掛けてくる可能性が高い。ロープ上からの時間差の飛竜の剣みたいな技もタイミングがつかみにくいので厄介じゃ。このタイミングじゃ。よし、牙闘士が正体を表したのじゃ。向こうは体力が全回復しているのに、こちらはそのままというのが悲しい。こういう時のために聖水を貯めておいてセレクトボタンで使うのじゃよ。牙闘士は時々使ってくる飛竜の剣も厄介なのじゃが、陶器を飛ばしてくる遠距離攻撃に注意したい。これは防御できないのでジャンプでかわすしかない。そしてこのゲームのジャンプは左右どちらかと AD ボタン同時押しとい、押し間違いが発生しやすい操作方法というのが困ったものなのじゃ。
こっそり聖水を使って回復しつつ、コツコツと攻撃を当てていくしかない。下用ゲージが溜まっているので、飛竜の剣を出せるのじゃが、いいタイミングがないのじゃよ。最後は劇的な飛竜の剣の応酬から勝利を手にしたのじゃ。虹色に光るようになったのがかっこいいな。まさに必殺技じゃな。今回は飛躍の書を手に入れたのじゃ。これを手に入れることで下用ゲージがマックスになった時に使える飛竜の剣の使用回数が増えるのじゃよ。敵が強くなる後半戦では結構重要じゃ。いよいよついに世界大会じゃ。道中ステージもこれが最後となるわけじゃな。さすが最後の道中ステージだけあって異様にスピードが速い雑魚キャラとかが出てきたり難易度も高くなっているのじゃ。敵の攻撃を食らいまくってしまった。確かこの辺に体力回復のアイテムがあったはずなんじゃが。よかった。これで完全回復なのじゃよ。我流重視6人衆の出てくる順番は毎回同じというわけではないようじゃな。よし、あと一つじゃ。ここでヒントが。最後の敵のフーズフーは竜の牙の相当らしい。こいつは我流重視6人衆最後の一人、竜騎飛10号丼じゃ。よし、クリアじゃ。封印の曼荼羅もこれで四隅の龍神の玉が揃ってかなり完成に近づいてきたのじゃよ。飛竜の剣の奥義の書も右側の後残り2つじゃな。ここからはいよいよ世界大会じゃ。ひたすら1対1の戦いが続くことになる。前半戦の初戦の相手はソンラム。見ての通りのムエタイ使いじゃな。あまり大きな特徴はなく、時々出してくる膝蹴りに注意するくらいじゃな。ほら、飛竜の剣はすぐかわされるんじゃよ。
こういう時に時々飛んでくる聖水を取って強敵との戦いでの回復手段を確保しておきたい。また外れたのじゃ。やっと当たったのじゃよ。あと少しじゃ。よし、1回戦取ったじゃ。続いて2回戦は無限四郎じゃ。郷隼人の色違いに見えるが、きっと気のせいじゃ。見た目通りの空手使いなのじゃが、隼人と違ってかなり手強い。その理由はこの飛び蹴りじゃ。防御できない上に一度ジャンプでかわしても2回くらい往復してくるのじゃ。空中で反転してくるとか物理法則を無視するにも程があるんじゃよ。一応うまく連続ジャンプを使いこなせれば避け切ることは可能じゃ。ただジャンプ操作のやりにくさのせいでなかなかうまくいかないのじゃ。ふう、今のはかわせたのじゃ。この辺りの敵になってくると防御もしっかりしてくるのでなかなかダメージも与えられない。そして実はこいつも竜の牙の牙闘士じゃ。正体を暴く方法はシンプルで飛竜の剣で倒せばよい。ただこれがかなり難しいのじゃよ。飛竜の剣を出すためにはKOゲージがマックスになる必要があり、そのためには敵の攻撃は食らわずにこちらの攻撃を当て続けないといけない。堅実なプレイが要求されるのじゃ。なんとか敵の体力は減らしたのじゃよ。あとは飛竜の剣を出すタイミングじゃ。よし、やったのじゃ。というかまだ終わっていなかったのじゃよ。騎馬闘士との戦いはここからじゃ。とりあえず聖水を使って体力を回復するのじゃ。こいつは陶器を上段と下段両方で打ってくるのが面倒じゃ。それ以外は今までの騎馬闘士と同じなので基本に忠実にしっかり当てつつ防御していくのじゃ。お、飛竜の剣が当たったのじゃ。飛竜の剣が使えないときに方向キーの上と LB ボタン同時押しでこの旋風脚みたいなのが出る。これはこれで飛竜の剣ほどではないが通常の上段攻撃よりはダメージが与えられるのじゃ。お互いに体力は残りわずかじゃ。一発でも飛竜の剣が当たったら勝負が決まるな。
危なかった。我ながらよく勝てたな。今回は剛腕の書を手に入れたのじゃ。これにはなんと夕日の防御力を向上させる効果がある。夕日の服の色が変わったのがその証じゃな。封印のマンダラも残り一つじゃ。世界大会前半の最後の相手はウルフ・モーガンじゃ。マーシャルアーツの使い手じゃな。今までと違うような特別な技もないので、無限四郎や騎馬闘士に比べるとかなり楽な相手じゃ。珍しく一撃必殺の星マークが出たので、攻撃したら一発で終わってしまったのじゃ。これは助かったのじゃよ。というわけで、世界大会もついに後半戦じゃ。決勝戦で最後の敵、フーズフーに会うまで、あと2回勝てばいいわけじゃな。そして、1回戦の相手はプロレスラーのデーモン歌舞伎じゃ。デーモンと名がつくだけに、こいつも竜の騎馬の騎馬闘士なのじゃ。最後の騎馬闘士だけあって、正体の暴き方が少し難しい。2回連続で投げ飛ばすと、青い丸が出るので、そこに AB ボタン同時押しの攻撃を当てる、というのが条件じゃ。よし、1回目。2回目じゃ。うまくいったのじゃよ。あとは、この騎馬闘士を倒すだけじゃな。陶器を連続で上下段に行ってくるのがムカつくのじゃよ。おう、飛竜の剣が当たった。これは嬉しいな。一気に逆転じゃな。飛竜の剣の応酬になったのじゃ。これはちょっと燃えるな。前回は一度も飛竜の剣を使っていないので、ちょっとも申し訳なかったのじゃよ。よし、とどめも飛竜の剣で決めたのじゃ。これで飛竜の剣をプレイしている感が出たのじゃ。最後の秘帳の書も取り戻したのじゃ。これで飛竜の剣もパワーアップするのじゃよ。奥義の書を取り戻して飛竜の剣を強化しておかないと、騎馬闘士との戦いで飛竜の剣が使えなくなるらしい。さて、次の相手はボクサーのバイダーブルーザーじゃ。特徴はないが、動きも素早く、防御もしっかりしてくるので、なかなか手強い。飛竜の剣も最初の頃に比べると、かなり攻撃力も上がっているし、何より光っていて強そうになったのじゃ。なかなかしっかりかわしてくるな。
よし、飛竜の剣が決まったのじゃ。ついに世界大会決勝戦、竜の牙の僧とフーズフートの決戦じゃ。竜妃にとっては師匠の仇との因縁の対決でもあるわけじゃな。飛竜の剣の奥義の書を奪い取っていっただけに、フーズフーは完璧に飛竜の剣を使いこなしてくる。つまり竜妃と全くの同タイプということじゃ。防御力が強化されているおかげで、飛竜の剣を食らってもあまりダメージを受けないで済んでいるようじゃな。よし、飛竜の剣が当たったのじゃ。フーズフーの飛竜の剣と比べると、スピードも威力もこちらの飛竜の剣の方が強化されていることがよくわかるな。ギリギリで見切っているように見えるが、実は偶然じゃ。ありゃ、飛竜の剣を食らってしまった。やはりとどめは飛竜の剣じゃな。もちろんこれで終わりということはなく、フーズフーを倒すとその正体を表す。竜の牙の僧と竜魔王フーズフーこそがラスボスじゃ。と言ってもちょっと顔が怖いだけで、戦い方は牙通しと同じなのじゃ。上下段に行ってくるときら、飛竜の剣をジャンプで避けつつ、地道に攻撃を当てていくのじゃよ。もちろん TO ゲージが溜まったら、隙を狙ってこちらも飛竜の剣で攻撃じゃ。あ、回復しないとやばいな。お、なんとか勝ったのじゃよ。ついに竜の牙を倒し、師匠の仇を取ったのじゃよ。これでクリアじゃな。と思ったところで、現代老師からフーズフーは偽物だったという知らせが。どうやら4つの水晶がないと本物は倒せないらしい。また最初からやり直しという、いわゆる魔界村方式じゃな。次回は今度こそクリアを目指して再挑戦するのじゃよ。では次回もよろしくな。